本日紹介する作品は稲葉総平さんの先日助けていただいた〇〇ですという作品です。一人暮らしをしている男性助重タスクの家をある女の子が訪れます。タスクが玄関のドアを開けるや否や、彼女は先日助けていただいた鶴です、恩返しに来ましたと言い放ちます。どうやら彼女は昔話よろしく人間に変身し恩返しをしに来た鶴らしく、確かに北海道に行った時に鶴を助けた記憶のあったタスクは彼女を家に迎え入れます。ただ彼女がいきなり自分が鶴であることを伝えてしまっているため、恩返しの途中で正体がバレて家を出ていくというような展開にはならず、鶴はタスクの家に住み着き身の回りの世話を始めますというのが物語の導入なのですが、その後タスクの元には彼に助けられた動物が次々にやってきて恩返しをしようとするという作品です。最初の導入の時点で恩返しをするには少しピントのずれた鶴とタスクの共同生活というコメディが成立している作品なんですが、その後現れる動物たちによってどんどんそのコメディの幅というのが広がっていきます。特にすでにタスクと一緒に住んでいる鶴は新しくやってくる動物たちに異様なまでに対抗心を燃やし、これが結果的にこの作品のドタバタ感に拍車をかけていきます。またタスクが助けた動物はなぜか日常では出会わないレアな動物ばかりで、人間に変身した後もその動物の特徴を引き継いでいる部分があるので、元の動物の知識というのも得られる作品になっています。この作品は白戦車のヤングアニマルゼロという雑誌で連載されている作品です。興味を持っていただけた方は概要欄のリンクから試し読みを読んでみていただければと思います。それではまたのご来店をお待ちしております。